で巣を作り始めたばかりの越冬女王蜂のみということが分かったんだそうです。騙されて鼻唇の中に入りまして、あれれれれと思ううちに鼻唇の中を抜けて次の花に移り潜む。それを繰り返すことによりまして受粉が可能となるんだそうです。鼻の中に入ると自分の窓花蜂の体が花粉まみれになって、さらに次のお花に潜り込み、その時に運よくその偽灰色マロハナバチの体がメシベの中頭に触れることによって受粉が完成して、それが成立すると種子、そして発芽、花が咲く。ですがその発芽をする、成長するにも土の中の共生菌というのが存在しておりまして、それがなければ発芽することもできず、花を咲かせることもできず、ですから盗掘されて他の土地で花を咲かせようと思ってもそれが叶わない、大変デリケートな一面を持つお花でございます。昔はそこかしこに花が見られたそうですが、珍しさがブームを呼んで盗掘が相次ぎ、絶滅の危機もあったということでございますが、今では群生地に花が咲くとなりますと、24時間体制のパトロール保護を徹底いたしまして花をご案内するという群生地を先ほど見ていただいたんですね。ずいぶん島の人口が減りましたので、小学校も中学校も廃校になって、もともとこの島には高校はなかったんですけれども、高校を建設することに成功しまして、今留学募ってるんですよ、全国各地から。そうです、特定が盛りだくさんで、後でまたねお話しします。10人切ってしまうと廃校になっちゃうんです。転校しなさいという。そこで北海道の南側に奥尻島という島があって、この奥尻島の奥尻高校で留学を募ったんです。留学制度を設けて、それがですねなかなかご好評いただきまして、それが希望となったんですけれども、この礼文島独自でやはり全国から留学生を募集したいと。それで今全校生徒が45名いらっしゃるんですね。元はもう20人切るぐらいだったんですよ。そこでその特定といいますか、びっくりするぐらいの特定がありまして、マザーの寮生活を3年間で、1ヶ月のその寮費が3万円なんですよ。朝晩のお食事込み、大浴場もありの、そして学校ではお弁当になりますが、その1食分が600円で、その半額礼文町が助成するんですね。食をおろそかにしてはいけないと。そして春夏秋冬4回、最高4回まで生徒さんはお里帰りできるんですけど、その往復の旅費の半額礼文町が持つんですよ。5万が上限なんですけれども、またお子さんのことが親御さん心配だと思うので、年に2回礼文島の方に来ることができるんです。その際の往復の費用の半額は礼文町が持つんですね。はい。そして1年生として学校生活をスタートする、要するに入学していただいたら、留学生だけではないんですけれども、地元の生徒さんも対象になりますが、2週間ロサンゼルスに行くんですよすごい特典だと思いません、ね、英語教育グローバル化、はい、将来の夢を本当そうなんですよ。2週間行けるんですよ、はい。今コロナの影響でねちょっと見合わせているということもありますけれども、その他資格、免許を取るための助成も行うんですね。けど校長先生が認めているその資格制度、12項目ありまして、もうチャレンジしなさい、やりなさいということで、そこで去年おととしオープンキャンパスを開きまして、全国各地から10人ちょっとこの島に
来てくださったそうです。はい、まあ、興味のある方は教育委員会の方に続いていただきたいと思います。こんな小さな島のホットな話題というのがねありまして、はい、海だと思いますね。海漁だと思います。うん、大きなの箱メガネって言いまして、水中メガネを大きくしたようなものを口にくわえてね、こう覗き込みながらこうタモで作っていう両方なんですけど、天敵はやっぱり人手なんですよ。皆さんやはり北の海の夏の味覚というと、やっぱりトップに来るのはウニなんですね。やっぱりあの好き嫌いもあると思いますけれども、このレブ・リシリのウニはリシリ昆布を食して成長していきますので、本当に癖のない美味しいウニなんです。もう実際召し上がった方もいらっしゃるかもしれませんが、でウニは2種類ありまして、日本海側の方と太平洋側の方と分布する種類がちょっと、ね、異なってしまうんですが、このリシリレブの方が2種類のウニを堪能できる恵まれたところでもあるんです。で、同等太平洋側の方になるとエゾバフウニっていうのが主になるんですね。トゲが短くって殻を開けるとオレンジ色の濃い身が特徴で濃厚な味、2種類のウニの中でもやっぱりエゾバフウニ、この方がちょっとお値段高くなっちゃうんですね。で、もう1種類が北紫ウニといいまして、トゲが長くって殻を開けるとオレンジのちょっと薄めの身が、はい、特徴なんですが、しつこくない味といいますか、あっさり系なので、どんどん入れちゃうというか、そういったウニで主に日本海側なんですよ。ですけれども他両方で、容器は春早い頃から夏にかけて容器が長いのがトゲが長い江戸、あ、ごめんなさい、北紫ウニ、容器が長くって、江戸場風味の方がそれにちょっと遅れて容器が始まるので、容器は短めですね。で、7月の中旬以降になると産卵期に入ってしまうので、その前の日が美味しいんですよ。で、ウニの身が溶けやすいので、食品添加物のミョウガを使って溶けないように木の檻にこう乗せられて販売するパターンが主ですが、やはりどうしても苦味が出てしまうので、その苦味がないように殺菌消毒しました塩水の中でこう泳がせるような感じで取れたてのウニを味わっていただく塩水ウニというのが、お値段ちょっと高めですけれどもね、それが産地直送新鮮な味ということで全国の方々からご購入いただいておりますが、それ以外にウニの、お土産、この島でおすすめ品っていうと、缶詰に入った蒸しウニというのもなかなかいけますね。あとは一夜漬け、塩缶みたいなものですけれども、そういったものも島の味覚としてご紹介があります。ウニ丼の発祥は聞くところによるとレブン島という話もございますので、これからの昼食を楽しみにされている方も多いと思いますが、はい、今度星場の方にまた出てきましたね。はい、皆さん昆布ですけれども、昆布、北海道3つの海に囲まれておりますので、産地によって性質の味の極端に変わるところがあったりしますので、お店の方とこうやり取りをしながら上手なお買い物をしていただきたいなと思いますが、利尻昆布はおだしの王様、上品なお味が取れるそんな昆布でございますが、この利尻昆布、この夏が昆布漁の時期でございまして、で昆布の寿命は2年ぐらいなんですよ。で2年経つと根元から剥がれて抜けちゃう、漁師さん枯れてしまうとおっしゃいますけれども、2年目の大体6月ぐらいに身入りが良くなるんですよ。で、今度は天日乾燥が命です。短い時間に味をこう凝縮させて、旨味を凝縮させて乾燥させる、そうでなければいい昆布というのは出来上がりません。で、昆布はすごく手間がかかるんですよ。昆布量もう取るのから、それから天日乾燥から商品になるまで全部持って作業になりますので、で年々取れる量も少なくなっていますから、今は養殖も盛んに行われています。
見入りがいいのは天然なので天然の方もおすすめしたいところではありますけれども、今表示もきちんとされておりますので、そこをご覧になりながら、はい、手に取って、まあ、お土産なり見るだけなり、そこは皆さんのご自由となりますので、でも今回はお土産としては何とかできると思います。産地ではもう総一を誇って昆布漁に皆さん手を出していらっしゃいますので、なぜ石を使うかということなんですが、天日乾燥が命とお話をしました。石になると太陽の光を吸収して熱がともり、その上で干し上げるといい昆布ができるんですよ。で、砂の上に昆布を干しちゃうと砂が昆布の旨味をほぼ吸収してしまうんですね。ですからいい出汁が取れなくなりますので、この砂利を使うというのも全動的にそうですね。で、砂がつかないように昆布を干し上げるっていう意味で、地域によっては蒸しあかんばっていう言い方をするんですけれど、で皆さん昆布が寝かせれば寝かせるほど濃くて旨味が出てくるんですよ。ですから昆布の専門店なんかも5年6年と寝かせたものを、例えば10年とかね、寝かせたものを販売してこだわるメーカーさんもいらっしゃいますので、湿気が大敵ですから、湿気ないように今回買った昆布を2年3年と寝かせていただくと、また違った意味での美味しい昆布の出汁を取ることができますので、もしよかったらどうぞお試しいただきたいと思います。石利昆布で作ったとろろ昆布なんかも本当に口の中で溶けるような旨味となりますので、ぜひぜひお勧めしたいと思います。またレブンは花が咲く特徴のある島ですけれども、その花が咲く頃に脂が乗って美味しくなるのがホッケなんです。ホッケはもう北海道大東の庶民の花ですが、もう年々取れなくなっているので、ホッケとは思わない。賑やかな島となっていて、1万人を超える人口があったとも言われております。春になるとニシンが大群で海岸線に押し寄せて、その時海の色がニシンの白子でミルク色に変わる、そんな現象をニシンの群来と申しますが、実は今年礼文島でもニシンの群来が見られたようでして、その場所というのが先ほど皆様にお通りいただいた船籠地区と言われております。さあ皆さん、本日観光はないですけれども、この道を左側に進むとこの車道の行き止まりとなりまして、その行き止まりとなったあたりに目の浜元地海岸と呼ばれるところがあります。乳白色の宝石の一種、メロンの原石が打ち上げられる海岸線がありまして、昔は大きなものがゴロゴロ砂に混じっていたそうですが、今大きいものを見つけるのが非常に難しいようですけれども、旅の思い出としてお立ち寄りいただくこともございます。
この礼文島がお隣の利尻島と夫婦島と例えられることが多いですが、出来方が全く違う特徴のある島々と言われています。今モモンガご覧いただきましたが、荒々しい感じがこうむき出しになっておりましたが、あの岩自体は学者さんの説によりますと、今から1300万年前に海底でマグマが固結したものと言われておりまして、ボードの中で地蔵岩というご紹介がありましたが、あの岩の周辺には1億年以上前のものと言われるアンモナイトなどの化石も発見されております。でこの島は今から1億年以上前に海底から隆起した島と考えられておりまして、長い氷河期が終わり氷が溶けて、その残った頭の部分が現在の礼文島と言われております。この時に取り残された北方系の植物、さらにはこの島の冷涼な特徴的な気候が多くの高山植物を育んできたと言われておりまして、その高山植物の種類は大体300種類ほどと言われる、花の種類の多さであり、本州では標高2000メートル近く、北海道の山岳地帯でも標高1600メートルの地点に行かなければ見られない花というのが、海のすぐ近くで見えるこの島、海抜0メートルのあたりから見られるという大変特徴のある島としても知られております。今回はこの島一番人気といわれる礼文あつ森荘8での対応でしたけれども、またこの礼文島、礼文町の町歌となっておりますヨーロッパアルプスに咲くエーデルワイスの一種礼文薄雪草もご覧いただくことができて本当に良かったなと思っております。また皆さん霧の中に突入です北の方から南下してくるリマン海流、寒流なんですが、また本州の方から北海道をめがけて上がってくる対馬暖流、この交差する海域にこの島がありますので霧の発生率が非常に高い。これに風と雨がつくので観光となると本当にもう大変なことがしょっちゅうなんですね。実はこの荒々しい気象条件というのが花のつぼみを乾燥から守ってくれる、そしてトレッキングするにもカンカン照りの中歩くということが疲労もかなり困惑してしまいますので、ある程度涼しい方がトレッキングしやすいですし、花の色も鮮やかに出るんですね。それでは再びカプカに戻ってまいりました。この左上に小学校がありまして、さらに小学校の裏手方向にはスキー場があるんですよ。このね、左側シェルター階段を上がったところに小学校があって、その奥の方にスキー場があります。それでは吉永小百合さん主演の映画でございまして、2013年には地上波で放送もされておりますので、ご覧になったことがあるというお客様いらっしゃると思いますが、北のカナリアたちという吉永小百合さん主演の東映創設60周年を記念して撮影されました、その映画のロケ地になったあたりへとこれからご案内させていただくんですが、その場所というのがお天気がよろしければ礼文島から利尻山を眺める島内一の眺めと言われたところなんですけれど、ポスター写真飾ってますから晴れたらこんな感じなんだなという、今日はご案内になりそうですね。この映画でございますが、湊かなえさん原作ですね。短編集の音符書館の一つに20年後の宿題という作品があって、それが原案となっている映画でございます。日本最北の離島の小学校の文法の教師をしておりました川島春、その川島春を演じていたのが吉永小百合さんでございまして、6人の教え子たちに歌の才能を見出しまして、合唱を指導しながら心の交流を深めていく、そんな、川島春がある夏の日に子供たちとバーベキューを行いましたが、そのバーベキューの時に悲しい事故が起きてしまい、春は夫の幸男を失い、子供たちの心に大きな傷を負ってしまいます。後ろ髪を引かれる思いでこの島を離れることを決意いたしまして、川島春は東京へと向かうんですね。
そこで20年の歳月が経ちましたが、その川島春のもとに一報が入ります。その一報というのが、6人の教え子の1人が事件を起こしたという一報だったんですね。で、再び北海道、この礼文島を訪れることを決意いたしまして、一人一人生徒たちと再会して、その真実を確かめていくという、少しミステリアスの部分も入った、そんな作品でございました。映像の素晴らしさが大変評価された作品でもございまして、ロケ地はこの礼文、そして利尻、稚内、サロベツ原野、札幌、メインとなったのがやはりこの礼文島でございました。その作品の中の離島の小学校の分校、既存のこの島の小学校を使いたいという話もありましたが、平屋の木造校舎、古びた木造校舎というのが当てはまる物件がなくですね、そしてまた利尻島がきれいに見える場所というのにこだわりましたので、この映画のためにわざわざ小学校を作ったんですよ。昔からあったかのように、そうなんです、資材を集めて、その映画の撮影のためにあえて作った文庫で、撮影が終わりましてからもその文庫を残したんですね。で、記念公演として一般の方に公開されることになり、それがこれからご案内する北のカノリアパークなんです。それで皆さん、その建物の中に入っていただくんですけど、入りましたらまず吉永小百合さんと教え子6人の生徒たちのパネルがありまして、そこからスリッパ向きで中の方に入っていただくんですよ。撮影風景の一コマをご紹介したパネルですとか、衣装の数々、また皆さん、ちょっと昔に帰って自分の小さい頃はこうだったかなという教室の作りなんかもありますので、そこを見学していただくというのがこちらに立ち寄る目的の一つでございます。作品を見た未来に関わらず、見ていない方はこれがきっかけになると思いますので、ぜひ作品見ていただきたいと思いますし、この北のカナリアたち、そして北の0年、北の桜森というのが北海道を舞台にした吉永小百合さんの作品でございまして、北の三部作とも言われております。さあ、それでは皆さん、もう間もなくで到着でございます。この道をまっすぐ突き進むと知床っていうところなんですよ。この礼文島にも知床という地名があります。知床というと北海道の東側ですね、知床半島有名ですけれども、また本州東北の方が移り住んだ島でもありますので、この礼文の地名の一つにも津軽町という地名もございます。この北のカナリアたち、冬バージョンと夏バージョンの撮影期間を設けたそうですが、2011年11月12月に撮影に挑んだ時には、例年にないほどの猛吹雪、これに見舞われまして、もう自然の猛威というのはここまでひどいのかということを書いていたそうです。で、冬の礼文島どれぐらいまで気温が下がるかというと、北海道の内陸までは下がらないんですよ。マイナス15、6度ぐらいなんです。ですが1月2月の最高気温がマイナス2度3度というのは珍しくもなく、はい、それに強い風が吹きますので体感気温というか温度というかかなり下がってしまうということがお分かりいただけると思います。はい、それはですね、もう眠くて辛い方もかなりいらっしゃると思いますが、到着でございます。到着です。さあ皆さん、正面左側の方向見ててくださいね。あたかも昔からあったような造りの平屋建ての小さな小学校の校舎が見えてきますので、その建物があえて映画の撮影のために建てた霊丹小学校三崎分校です。さあ、それでは皆さん、その学校を探しましょう。はい、ということで見えてきました。正面左側ですね、あれが映画のロケセットで、そのロケセットが設けられ以前はここ何もなかったそうです。灯台がポツンと今見えてますね。そして右手方向はこれね、墓地だったそうです。で、右手前方にお墓見えてきましたが、これは地元の方のお墓なんですよ。
がないので。